はい、おはようございます。早朝ですね。ちょっと肌寒かったんですけどね、ご覧のように太陽が出てきて、絶好の旅日和だと思うんです。というわけで僕は今静岡県の三島に来ております。今回の舞台は静岡県三島市。富士山麓の清流が流れる三島は水の都。町のシンボル延命川を歩いてせせらぎ散歩とうまいもん探しの旅。今回は食べる三島。さ、早速三島について朝ごはんを食べたいと思うんですけども、朝ごはんで食べる機会が多い料理といえば、そうです、卵料理だと思うんです。というわけで早速向かったのは卵専門店たまご屋。そんなたまご屋の人気ナンバーワンメニューは親子丼。濃厚な三島ブランドの日の出卵を使用しているんです。美味しそうですよね。それからやっぱり卵料理といえばパンケーキ。というわけで今回の目的は目玉焼きではなく、目玉焼きのようなパンケーキなんです。どうですかこのクオリティ。まるで本物の目玉焼きのようなパンケーキ。平日は5食、土日祝日は10食の限定商品なんです。そんな目玉焼き、いやパンケーキを口に含むと、ちょっと酸味のあるミルクソースが口の中にふわーっと広がるんです。見た目は目玉焼き、でも口に含むとパンケーキ。本当に不思議な気持ちになるんですが、この卵黄ソース、すごいでしょ。本物の卵の黄身みたいじゃないですか。本当にクオリティがすごいんです。そんな卵の黄身を潰して卵黄ソースをトロトロととろかしてパンケーキと絡めて口に運ぶ。すると卵の強烈インパクトが口の中にうわーっと広がるんです。味もさることながら見た目の美しさを感じることができました。バイウマ。さて店内は飲食スペースだけではなく持ち帰りの販売もしていました。そこで見つけた商品、それはプリン。やっぱり卵専門店のプリン食べたいじゃないですか。食事をする方は店内で食べられるんでね、購入しちゃいました。さあ早速キャラメルソースをプリンの上に垂らしていただきます。すると口に入れるとわかるんです、卵の濃厚さが。卵専門店のプリンに脱帽、恐れ入りました。恋うま。卵屋を後にすると台場川を歩いてみました。まあ例えばですね、東京の浅草に行って隅田川沿いを歩く、するとですね、朝日ビールのシンボルマークが嫌でも目に入るじゃないですか。じゃあここ三島台場川沿いを今歩いてるんですけど、自然と目に入ってくるものがね、あるんです。見つけちゃいました。それはあちら。そうです。わかります？あの赤い棒状のようなもの。その正体は羽福明太パーク伊豆の建物だったんです。さあ、建物の中に入ると羽福のイメージキャラクターキーちゃんがお出迎えをしてくれましたよ。そして明太子の形をした椅子の向こうにはキッズランド。それからこれ何だと思います？そう、足湯もあって富士山を見ながら足湯に入れるんです。さあ当然明太子の購入もできるんですが、食べる三島フードコーナーで目的があるんです。その目的は鬼盛り明太丼。どうですかこの明太子のボリューム。贅沢な大人食いができるんです。僕明太子大好きなんでね、とっても幸せです。さらに刻みのりを振りかけると風味も良くなるんです。そんな明太子を口に含むと、一度にこんな量のつぶつぶ食感は多分生まれて初めてのような気がするんです。そして濃厚な旨味を感じることができるうまだれをかけてみます。すると口の中が明太子の強烈インパクト、羽福ワールドに包まれました。さらにさらにインスタフォローで明太子ふりかけとクリアケースをいただいちゃいましたよ。あっぱれ金福。つぶま。さあ続いてやってきたのは伊豆わさびミュージアム。金福明太パークの隣にあるんでね、寄っちゃいました。
建物の中に入ると天井から霧雨が降っていまして、その先はというと、そうです、これわさびなんです。伊豆はわさびの名産ですからね。そんなわさびを使ったわさび漬けはもう有名ですよね。みんな一度は食べたことあると思うんです。ということで今回はわさび漬けではなくわさびのソフトクリームを食べてみました。それではいただきます。すると最初は普通のバニラかなと思いきや、何口か噛むと、はい、わさびのツーンとした辛みが後から来るんです。これは不思議ですよね。甘いソフトクリームと辛いわさびのコンビネーション、どう考えたってミスマッチのような気がするんですが、恐れ入りました。辛うま。さて次に向かった場所は町の中心から少し離れた柿田川公園。なぜ伊豆はわさびの名産なのか、それは綺麗な水に恵まれているからですよね。そんな綺麗な水を証明する場所を見に来たというわけなんです。このボコボコと湧き上がるまるで温泉のようなもの、わかります？天然の地下水なんです。富士山から流れる湧き水は見てそれとわかる透明度。公園の中には元紡績工場の井戸もありました。その井戸の中を見てみると、ここもボコボコと水が湧き出ているんです。井戸の中を見ていると幻想的な青色に見せられました。そんな富士山からの恵みは町の中心地でも感じることができます。さあ夜は富士山の恵みを使用したお酒を求めてやってきました。スライダーハウスリパブリュー三島。こちらスライダーと名が付くようにハンバーガーで名が知れているんですが、24タップ揃えたクラフトビールを目的に訪れた次第なんです。さあ店内に入るとアメリカンダイナーを意識した内装、こういうアメリカンな雰囲気いいですよね。そしてメニューに目をやると豊富なメニュー数に迷ってしまうんですが、ここはリパブリューの代表作3つのうちの1つにしました。それは 69IPA。 どうですかこのきめ細かい泡、皆さん見えますこの泡。それではいただきます。はいはい、一口含むとわかるんです。クリアな味わい、そしてすっきりドライなのに柑橘系の香りが強烈インパクトなんです。すまんごめん、僕好みだ。さあ続いてはピーチヘイジーゴーゼ。見てください、いい色でしょう、いい濁りでしょう。そんなピーチヘイジーゴーゼを口に含むと、その名の通りピーチ感たっぷりのフルーティーさはまさにシトラス。それでいてドライホップ、フルーティー感あふれるけど主張のあるビールでした。さあ続いてはライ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 ビア。長い、ある意味このビールがとっても印象に残りました。それはライ麦のスパイシーな香りを感じるゴールデンエール、そしてモルトホップ、この3者が口と鼻を通して踊り出すんです。あ、わかった、ライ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 、そんな感じか。
まあ飲んでばっかじゃなんですから、キノコのマリネも注文してみました。そのキノコのマリネを口に含み何口か噛むと、はいはい来るんです、がっつりとした酸味が。その酸味とキノコの風味が混ざってとっても美味しかったです。さあ今回は結局全部で4種類のクラフトビールを楽しみました。 Thank you for a great time リパブリュー三島さん、爆うま。さあ続いて向かったのは味の大連。いいでしょ、僕こういう雰囲気大好きなんです。なぜこの店にしたかというと、看板にあるスタミナラーメンの文字に惹かれたからなんです。というわけで店内に入ると、そこはザ・町中華。もうこの雰囲気もたまりませんな。さあ注文したスタミナラーメンが出てきたんですが、どうです、スタミナというからがっつり系かと思いきや、スタミナの正体、それは味の大連秘伝の辛味噌なんです。それではスタミナラーメンいただきます。まずはスープから飲みます。するとですね、これねうまいんです。思わず二口飲むというね。そのスープはほんのりとした甘めのスープ、そこに辛味噌が加わるとこれが抜群の味になるんです。いやー入ってよかった。続いて麺を食べます。するとこれもいい。甘めのスープと辛味噌が縮れ麺によく絡まって、もう何とも言えないうまさ。いやーもう一回言うけど、本当に入ってよかった。これ大げさじゃなくて、持った箸が本当に休まらないんですよ。さあ続いてはチャーシューいきます。見てください、このチャーシューの厚み、そしてですね味がねしっかりと染み込んでいるんですよ。僕普段はですねチャーシュー麺とか食べないんですけど、このチャーシューだったら次回はチャーシュー麺にしてもいいかなって思ったぐらいでした。さらにこの卵、もう見てそれとわかる半熟具合、いいでしょこれ。食べなくてもうまそうに見えるでしょ。いやいや食べてね、本当に美味しいんです。さあ一度も箸が休まることなく完食。そのうまさからスープも全部飲み干しちゃいました。すると器を見た店主から、綺麗に食べてくれてありがとうございましたと、まさかの一言。こういうの嬉しいですよね。店主の笑顔も印象に残りました。特うま三島の夜はクラフトビールからの大連決まりでしょう。さあ今度は三島大社へやってきました。やっぱり旅先でお参りしとかないと。そんな三島大社、創建時期は不明なんですが、奈良平安時代の古書に記述がある歴史のある神社なんです。さあ境内に入ると綺麗な桜が出迎えてくれました。三島で春を感じる旅、いいじゃないですか。さあ本殿でお参りを済ますと、見てほしいものがあるんです。それは天然記念物と書かれたもの、金木犀の木なんです。なんかすごいですよね、倒れないようにしっかりと支えてる感じがして。さてなぜ天然記念物かというと、裏手に回ると分かりやすいと思うんです。根元に近い幹が半分以上ないのが分かります。この木、推定樹齢1200年というから驚きですよね。さあせっかく三島大社に来たら寄りたい場所、それはこちらのお肉屋さん。なぜ肉屋かというと、三島は地域おこしのコロッケが有名なんです。ということで狛江精肉店のコロッケを食べてみます。さあ一口食べるとわかります、中身はねっとり系のコロッケ、肉の旨みがちゃんと出ているコロッケでした。せっかく三島来たんでね、まだまだ食べます。続いてのコロッケは大村精肉店。なんとこちらのコロッケはハートの形をしているんです。女子受けしそうなハートのコロッケ、ちょっと食べるのが惜しいんですが、一
口食べてみるとじゃがいもではなくさつまいものコロッケだったんです。甘めのコロッケ。あ、ハートで甘いってこと？これは一本やられた。じゃあ僕からアイラブ三島だぜ。さあ続いてはグルッペというパン屋さんのコロッケパン。ダイヤモンド富士プレミアム三島コロッケって書いてあるでしょ。すごいネーミングですよね。このコロッケパン、日本全国ご当地パン祭りで1位を取ったこともあるパンなんです。ということでいただいてみると、あーはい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 、富士山に積もる雪、そしてダイヤモンド太陽、はい、タルタルソースと卵、これね相性抜群です。美味しいはずです。庶民の味方コロッケ、いろいろ楽しめる三島コロッケ、そんなコロッケで旅が彩る、特うま、食べ歩きも楽しかったぞ。いやー、三島コロッケ、味も具材も全然違くてね、本当に楽しんでんです。美味しいんです。ただね、ここ三島に来たらね、もう一個食べたいコロッケがねどうしてもあるんです。というわけで評判の良いコロッケを求めて向かったのはレストラン純。こちらのレストラン、創業昭和30年の老舗洋食レストランなんです。昭和の時代から続く町の洋食レストランでいただくコロッケとは。さあ店内に入るとそこはエレガント、品があるって感じですよね。ちょっとかしこまってしまうんですけど、はい、評判の良いコロッケ、それはタラバガニのクリームコロッケだったんです。見てください、こんがり揚がったきつね色のコロッケとその盛り付け、綺麗だと思いませんか。口へ運ぶとわかる優しい味わい、その優しさは自家製のホワイトソース、深みのある味にしっかりとした食感、名はクリームなんですが本当にしっかりとした食感なんです。そこにタルタルソースをつけ少し味を変えるのもまたよし。時にレモンの酸味で楽しむのもまたよし。三島の静かな時間が過ぎてゆきます。それから付け合わせの野菜も甘みがちゃんとあってこれもよし。マッシュポテトも最高な味でした。三島で出会った町の老舗レストラン、まるで夢の中にいるようでした。特うま。さあ三島広小路の駅前にやってきて赤丸で囲った場所を見てほしいんです。そう、駅の立ち食いそば屋のようなところ、そこが午後5時になると店が開いているじゃないですか。早速行ってみると、そこは立ち食いそば屋じゃなくて立ち飲み屋さんだったんです。その名も立ち飲みどころ駅、名前もいいですよね。僕こういうの好きなんで早速入っちゃいました。まずは旅の疲れを癒す生ビールで乾杯。そのつまみには上マグロ。上マグロって赤身と中トロの間ぐらいだと思うんですけども、これがまた美味しいんです。そのうまさはやっぱり柔らかい食感、そしてなんといっても甘みだと思うんです。中トロスレスレの赤身のうまさ、甘さ、これが癖になるんです。もうビールが進んで進んで当たり前ですよね。さてこの店の特徴、それは伝票代わりのおはじきなんです。こういうの面白いですよね。さあ続いての一品、それは豚汁。まさか立ち飲み屋さんで豚汁食べられるとは思っていませんでしたから、これは嬉しいですよ。そんな豚汁は塩分控えめな優しい味わい、ほっとする瞬間を覚えました。温かいものを口にすると人間落ち着きますからね。そして具材もたっぷり入っているんで、これがつまみそのものになるんです。ビールでやめとこうと思ったんですが、レモンサワーもいっちゃいました。いやー気持ちいい。
竹も回って踏切の鐘の音色が身に染みる。三島の心地よい風と幸せを感じる夜でした。ハピウマ。登録。